あ、出た。背景が余計目立たなくていいですよ。そうですね。何にもしてないんで。また練習かと思ってたんで、ね、油断してました。始めれば大丈夫ですかね。いや、では改めて参加をはい、失礼いたしました。トラブル続きではすね。い、失礼いたしました。第1回のライブが深夜から始まったんですけど、はい。トラブルメーカーを扱うっていうことでもちょうどいいトラブルだったかなと思います。あんま上手くないっす。あ、そうですね。どうもすみません。今日からは、三冠王の試合をご自身で振り返っていただこうっていうコーナーをやろうと思ってるんですけど、で、第1回目が、今ちょうどタイムリーだった穂積選手なんですよね。ちタイなムみリーに、だった。ショートでも扱ってみましたけど、直前で穂積選手が、逮捕されちゃってるんですけど、それについては参加はどう思いますか？ね、逮捕されるとかね、嫌なんですよ、ルールを守らないっていうことがね。私、意外と真面目なんですよね。意外とっておかしいな。真面目なんですよでも、ね。世間一般のやっぱボクサーっていうと、ちょっと不良っぽいっていうイメージがあるっていうことを考えればですね、意外とっていう言葉も決して間違いじゃないかもしれないんですけど、実際、三冠王はだいぶ真面目ですよね。だいぶ真面目ですね。グレてないし、そう別でにすね。先生とか。だから三冠王が過去の戦績、要は対戦相手を振り返ったときに、実はこの逮捕とか関係なく、唯一、あまり接点を持ちたくないって言ってたのが、穂積選手で、まさかこんな逮捕があるとは思わなかったですから、自分がちょっとつなげようかなと思っちゃってたっていうようなこともありましたよね。はい、だから嫌だって言ってました。ちなみに、穂積選手との思い出っていうと何かありますか？世間的にはやはり山本キッド選手にね、喧嘩で、負けちゃったみたいなことが噂としてあったりはしてるんですけど。それね、私も聞きましたけど、どうなんでしょうね、真実わかんないじゃないですか。そこのところ、結局、だからそれが、原因で私との再戦がなくなったっていうことも、ね、話であったんですよ、実は。実はそはんない。世間で知られてないことだと思うんですけど、はい。実際にはそれはどういうことなんですか？要は穂積選手と本来なら参戦もありえたっていうことなんですよね。そうですね。私の10回目の防衛戦は、穂積さんとやるっていうふうに、決まってたんですよ。じゃあ、これは発表もされてたんですよ。はい。世間で発表もされてたんですけども、急遽、怪我で欠場みたい要はキッな感ドじ。選手に腕を決められちゃったっていうことだったんですよね、当時の噂としては。いや、あまりそこまで具体的な話は知らないんですけれども、そういう、ね、キッド選手と、喧嘩になったっていうのは、ふらっと回ってきたけどね、わかんないですね、そこの真実は。そうですね。はただい。事実としては三冠王は本来なら2桁防衛が可能だった可能性が非常に高いのに、そういう素行が悪いことがあったおかげで、いわゆる外人の選手と、ノンタイトル戦になっちゃったっていうことなんですよね。そうなんです。ちなみにタイトル戦がノンタイトル戦に、途中で変わっちゃったっていう時は、モチベーションとかっていうのはどういうものなんですか？あ、いや、別に関係ないっすね。私の場合、タイトルマッチだろうが何だろうが、
とにかく試合に負けたくないっていう、戦いに負けたくないっていうモチベーションしかなかったので、なんかベルトを守りたいとか、そのあれは勝てばついてくるもんじゃないですか。そうだからもうね、とにかく負けたくないっていうものしかなかったんで、相手が誰だろうとって感じでしたね。なるほど。では早速ちょっと試合を振り返ってみましょうか。はい、振り返ってみましょう。はい、日本ミドル級タイトルマッチチャンピオン穂積、2度目の防衛、そして東洋会計4、さらには世界タイトル。どのような、イメージでした？いやー、うん、世界を狙えるっていうね、周りからの評価の選手だったんで、やっぱ強いんだろうな、相当強いんだろうなって思って、まあ、実際強かったですけど、やっぱあれですよね、勝ちたいって気持ち、勝つつもりでやってるけど、結果は分かんないですよね、うん、って感じでした。ちなみにこの赤いダウンですよね。いいですね、トラブル続きですね。はい、トラブル続きですね。やっぱ、3のチャンネルがふさわしくないと期待が一番高かったと思うんですけど。ちなみに、ホズミ選手と戦うということを選んだのは三冠王でいいんですか？そうですね、まあ、ジム側が提案はしてきて、まあ、中谷ジム側で。やるか、そろそろやるかっていうことで提案してきましたので、やりますという感じですね。選択肢は、まあ、まだ早いっていう意見もあったので、一旦もう一戦ぐらい挟もうかと、ランカー相手挟もうという意見もありまして、その時に上がっていたのが私が唯一恐れていた先輩である堀内さんとの、はい、試合をするか、もうダイレクトで穂積さんのタイトルに挑戦するかの2択だったんですけれども、私は堀内さんが怖いので、穂積さんとタイトルマッチやりますって言いました。そういう意味で言うと、実は、時代背景をちょっと言いますと、堀内選手は直前に穂積選手に敗れてるわけですよね。そうなんですよ。だから実力としては穂積選手の方が上だっていうふうに考えられてるんですよね。そうですね、はい、試合勝ってましたからね、判定ですけれども、はい、まあ、それはでもやはりその堀内さんを恐れる気持ちがあったっていうのは、あとは本当だと思うんですけど、はい、実際にはどうですか、やはり日本タイトルっていうものを早く取りたかったっていうのはないですか？まあ、そう考えられますけども、堀内さんに勝って穂積さんですから、なんかね、そんな簡単にいくかも限りわからないし、でも堀内さん怖いしみたいな心境でしたよね。まあ、私の使い方として、とにかく左ジャブからのを起点にして攻めていく。で、キックとしてはもうロングレンジ、とにかくミドルレンジよりもロングレンジで戦いたい感じでしたね。なんですけど、もう圧力かけられてこんなですよ。穂積さんの戦い方がもうね、ガードをしっかりしながら前に圧力かけてくる戦い方なので、私はそれを入らせないようにしていくっていうのが課題だったんですよね。穂積はでもジャブの打ち方も随分往年と比べれば積極的じゃないですか？ですね、要は前に出てきたい選手って、はい、先にこっちが止めちゃえば、やっぱ出させないようにするのが先決なんです。出てきたところを抑えるんではなくて、出てくる前に抑えちゃうっていうのが、これ、まあ、一つ手なんですよね。なので積極的に多分ジャブを打って出させないようにしてるんですけど、うまくいってないんですよ。はっきり言ってこれうまくいってないんですよ。だからこう攻められてるんですよね。具体的にうまくいかせるのと今のうまくいってないっていうのは、三冠王から見てこの時は何が一番うまくいってるっていう感じなんですか、このジャブは？止められてないんですよね。その先に 手を出して穂積さんを前に出させないようにするっていうのが、うまくジャブがロープに早くも詰めてますよね、あれはね。
休んでましたね、細見さんがね。だから手を休めてると、手を休めてると私も出れるんで、はい、ああいう感じで出たって感じなんですけど、今みたいなジャブ打ってるんですけど、止めれてないんですよね。全部スリップされてるんですよね。先ほどだからロープ際に、三冠王が詰めてるように見えて、で三冠王の意識としては、ああ、ホズミン選手は休んでるんだなっていうような見方なんですか。そうですね、休んでるな、まあ、もちろん1ラウンド目ですからね、で打たしてるなっていうのは分かるんですけれども、うん、打たしてるなって思ってるから打たないじゃダメなんですよ。打たしてるなと思ってるところでも、もうだったら打ってやるよっていう感じで打っていかないと、はい、こちらのチャンスでもある部分なので、そこは、はい、これはでも、シャンパーのアッパーはすごい角度で上がっていきますね。これね、でもね、2人とも意外と似たようなアッパー打ってるんですよ。映像見てると同じアッパー打ってるなと思うんで。今のストレートもいいストレートですね。そうですね、はい。シャンパーにとってはまだこれでも止めれてないっていう意識だったと思うんですけど、一般的にはちょっと分かりづらいですね。打たれてますよね、実際私細見さんが攻撃をできちゃってるじゃないですか。本来なら攻撃させないようにする、うん、要はもう手数も結構出てるし、手数出してきてるってことはもうパンチが遠く距離に入ってこられてるからなんですよね、うん、なのでパンチ相手のパンチが本当に手数が減るぐらいに距離を保ち続けて、それをするにはジャブだったんですけども、それは全然機能してないからバンバン打たれてるんですよね、うん、それ要は距離を取るためのジャブっていうのが、要はその、ま、サークリングしながらとかちょっと下がりながらとかじゃなくて、1ラウンド目は参加をだいぶ前に出ながら打ってるなーって。あー、距離を取るためにジャブを打つっていうのは別に下がりながらじゃないですよ。もちろん相手を押し返すっていう、こういうふうに押し返していくっていうのが距離を取るためのジャブでもあるので、はいはい、なので全然距離を取るのに下がるだけじゃないんで、要は押していくも距離は取ることになるんで。ああ、その辺がちょっと実はちょっと分かりづらくて、要は押していくっていうことは距離を詰めることでもイコールじゃないですか。距離を詰めないで押していくんですよ、ロングパンチで。ほらこういう感じですね、今やってる感じがそうですけど、もうこれ今接近しちゃいましたけど、はい、これは接近です。こういうロングパンチで距離を詰めさせないっていうのは、それは自分が押して出ていってもいいんですよ。別に下がりながらやるわけではないので。こういう感じですね。まあでもこの辺で、ね、もうダメ。完全にコーナーに詰めてます。はい、めちゃめちゃ自分からもうくっつきにいってるじゃないですか。セコンドは離れろ離れろってこの時指示してるんですよ。そうなんですか。はい。危ないから。危ないから。離れろ離れろ言ってるんですよ。第三者から見ると。はい。チャンスにも見えるんですよ。要はそのコーナーにホズミ選手が完全に止まってるじゃないですか、はい、で見た感じだとチャンス的にも三冠王が随分攻めてるっていう印象になるんですけど、セコンドに含めてこの距離は危ないっていう認識なんですか。そうですね、要は私の戦い方じゃないんですよ。こんな戦い方を見せたことが一度もないんですね。あ、はい、私の距離ではない。やっぱ初めてのタイトル戦でちょっと興奮しちゃったっていうことなんですか。違います、ものすごい冷静です。これね、はい、なぜかというとジャブが機能しなかったからなんですよ。要は長い距離で戦おう、自分の距離で戦おうとしているものが機能しなくて、逆にピンチを招いてるんですね、それが。だったら金銭をこうやってもうバンバン打ち合いに行って、このわざと今も入ってる自分から、こうもうわざと近づいてこういう接近戦で、その技術差をもうめちゃくちゃに埋めちゃおうっていう作戦です。実際それがやっぱ第三者から見てもこれはうまく機能したっていうことですよね。そうですね、私的にもうまく機能したんですよ。思いのほかできるぞっていう。それはあれですか、サンパは直前に分析しないかって聞いてたんです、はい、そもそもそういうこともありえるっていうことではなくて、試合が始まった段階でそういう風に変えようっていう風に、途中で切り替えたんですか。そうです、2ラウンドで変えましたね。2ラウンドのしかも途中で何の本当指示もなく打ち合わせもなく、はい、自分の判断で変えちゃいました、はい、だからセコンドが驚くっていう。ああ、なるほどなるほど。
です。だから今驚いてセコンドギアを迎えてるっていうことですね。そうですそうです。あのセコンドギア と、C が違うことを違う戦い方をした場合、セコンドで話される内容とかっていうのはどういうことになっちゃうんですか。この時は大丈夫かって言われました帰ってきて、で私は危ない、距離を取ってる方が危ないと感じたから、もう詰めていって展開ができたわけじゃないですか。あっちの方が危なくないっていうふうにセコンドに私自身が言ったんですよね。そうでってことで、そうか、じゃあそっちで行こう、やってみろっていう感じになって、今3ラウンド始まった瞬間のジャブの取り方とかは やっぱ一般でいう、距離をうまく取るためのジャブの風に見えましたけど、はい、やっぱり瞬時に接近になりましたね。またそうなんです、そうなんです、今もこれやってるじゃないですか、これやってて、で破られる前に多分自分からもう行ったんですよ、ほら自分から入っていっちゃうんですよね。破られてその、なんでしょう、ディフェンスヘッドスリップなどされて入り込まれてからだともう打ち込まれてしまうので、危ないなと思ったらもう自分からもう詰めていって、こうやってもう接近戦しちゃうんですよね。そうすれば強打が打てないので、ホジムさん打てなくなってたんですよ、実際。あ、このくらいのパンチだったら耐えられると思って、今こんな風に打たれてますけど、全然こういうのはね、打たれてるとは私の中で判断しないんですね。まあ、実際その、先ほどからルートに詰めてるのは全部三冠王ですよね。そうですね、はい、展開してそういう展開を作ろうとしてましたね、やっぱり、この段階でもコーナーにも出てる。そうですね、で別に詰めなくていいのに自分も前に出て頭つくキャルまで行っちゃうっていう、それはね、あれ狙ってるんですよ、要は小泉さんがやっぱ打たせてる時って。え、どういうことですか、ちょっと分かりなかったです。カウンターを狙ってるんですよね、打たせといて。だこう多分見えますよ、はい、多分打ったら打ち返してくるのが、ほら打ち返してくるでしょ、ああいうの狙ってるんですよ。なのでその打た、やばい打たれ、これカウンター狙ってるなって感じちゃったらもうバッと前にちゃって、くっついちゃってロングパンチをやめるっていう感じですね。でも随分穂積さんも強心なパンチ打ってきてますね。そうなんですよ強打の選手ですからね、やっぱり、こんだけやっぱ振ってますよ。だから振るのに関しては、要は穂積選手はだからいわゆるフット系のパンチに見えますよね。そうですね、でも今なんかもやっぱストレートしっかり打ってるんですよね。ストレートとフックは、はい、使い分けはしてると思います。でやっぱりあれが左のボディーブローがやっぱり印象的な選手だったので、はい、あと打ち下ろすパンチなんかもよくやってましたよね。そうですね、やっぱり相手がプレッシャーで負けて、あれですね、頭を下げちゃった時なんかにやっぱりそのパンチを打つんだと思うんですよ。っていうのはプレッシャーかけていってるからそれができるんですよね。この辺でも終わりました。どうですか、あ、当時を思い浮かべて今段階で見ると随分有利な風に見えるんですよ、ここまでの展開は。はいはい、すでに勝利とか確信したりしてます。全然ですよ、もうだって何でしょう、意地の張り合いですよこんなの、被弾してるわけですし、ただクリーンヒットしてないからあれですけれども、体力は完全に削られていってるので。そうなんですか。はい、やっぱ手数も出してるし、で打って打たれてしてるわけですから、やっぱり体力消耗してますね、なので意地の張り合いです。ラウンドが少々取りましたけど、この間に起こったことっていうのはもう先ほどの展開が続いてたっていう感じでいいんですか。そうです、そうです、もうずっとあんなことやってたんで、で6ラウンドまで来ちゃってるっていうのが、まあね、これ本当あれですよ、会場で見たお客さんたちすごい面白かったと思いますよ。はいはいはい。3番はあれですか、でも途中からでも引き取るっていう風に今変えたりっていうことは、再起変えたりっていうことは考えなかったんですか。考えなかったですね、本当に危ないですね、やっぱ距離取ってる時の方が穂積さんのパンチもロングで打ってくるんで威力が出てくるんですよね、やっぱり、はい、だそれが危ないっていう、もう
直感的に感じていたので、自分から先制も行ったので、はい、もうほとんどロングでの戦いっていうのは考えてなかったですね。うん、でも6ラウンド始まった序盤なんですけど、はい、一番初めてはこのジャブを取りながらちょっと下がってる風にも見えるんですよ。これわざとそういう風に、うん、やってるのかなと思ったんですけど、そういうわけではないです。そういうわけじゃないですね。これはもう穂積さんの圧力がやっぱ結構効いたってそういうような感じなんですか。うん、そうですね。いや、穂積さんというのはその先ほど言ったボディフックみたいな印象的な選手なんですけど、はい、どうでした、食らった感触は。ダウン寸前ですよ多分ね、そうなんですか。後々このラウンドで出ると思うんですけど、もうダウン寸前になりまして、本当に効いちゃって、今のはいいストレート食らっちゃいましたねとかこういうのがいっぱいあるんですよ。だからロングになるとああいうことになっちゃうんで、もうこういう打ち合いですよね、はい、ただでも自分でもびっくりしたんですけど、こんなになんかインファイトができると思ってなかったので、自分でこの試合は本当にその、はい、あれですね、試合中に成長した、はい、はい、感じです。練習したことないですもん、こんなにインファイト。あ、今のねボディフックの連打なんか本来では三カウの戦い方にはないセオリーっぽいですよね。そうなんですよ。これちょっと話はずれるんですけど、当時、今はもうあんまり目安だったんですけど、当時今ホジ選手が履いてるロングのスーツをわざわざ短く買ってやってるプロって割といたじゃないですか。いましたね。あれについてはサッカーをどう感想を持ってますか。いや、私は、はい、かっこ悪いなと思って、やっぱりロングのシュート今切っちゃってショートにしてる方も多いですよね、選手ですね、はい、なので、あれなんですけど、私はロングのシューズを履いてやるっていうのが、なんかこのボクシングっぽい、ボクシングのユニフォームって感じがしてたので、はい、なので、ね、ロングでちゃんと上まで締めてやってましたね。途中でショートもなんか早い出しましたけど、はい、要はショートじゃなくて、ロングをわざわざああいう風にショートに履くっていうのが、まあちょっとやはり不良っぽい。ああ、そっか、そういう考え方もありますよね。はい。いよいよ7ラウンドになってきたんですけど。はい。いや、元気ですね、2人ともね、これ。よく動いてますよ。はい。実際、その10ラウンド戦うっていうことになるわけじゃないですか。はい。要はタイトル戦のラウンド数っていうと。はい。その時に一般の人間には分かりづらいんですけど、体力の温存とかっていうのはどういうふうに考えてるものなんですか。考えてたら多分無理ですよ。やっぱりこのタイトルマッチに上がってくる人間っていうのは、やっぱ強い人間しか上がってこれないじゃないですか、はい、その人間に対して温存を考えてやってたら多分余計削られちゃうんですよね。だから逆にもう自分が倒しに行くぐらいのつもりで体力を使っていかないと、うん、温存ってなんかこうやめダメですよね。そのマインド的にもネガティブじゃないですか。なのでもっと、はい、もっとポジティブに早く終わらせようとか、早く終わらせようっていうのは、ね、なんか言い過ぎな感じもするけど、倒そうと勝とうっていう気持ちでいったら体力の温存っていうマインドはないんですよね。今のなんかでもいい距離を取るジャブだったんですけど、あー来た、ボディ効いた、ここですか、はい、もうね、すごい効きましたね、すごい効いてますよ。この時は倒れる、もう倒れまいとする、これですよね、これですよね、はい、上からの、いや時代によっては下手したらこれストップの可能性もあるじゃないですか、はい、あります、あります、そうですよね、あります、時代によってはギリギリでしたね、はい、でもね、はい、浦谷さんが私の目を見てたんですよ、はいはいはい、まだ目が生きていると言って止めないでくれましたね、はい、はい、これも私これね多分試合初ですね、切れたんですよ本当に、あんまり相手に対してそういう感情もないんですけど、なんかもう憎しみになったんですよね、あまりにも殴られすぎて、ああそうなんですか、成人の三冠王は、はい、成人はないですけれども、本当に憎しみになったんですよ、あんまりにも殴られすぎて、
はいはい、初めて切れたと思います。なんかでも、レフリーが、見てくれたとは言ってましたけど、客観的に言うとボディー打たれた後、はい、肩を顔から、腰曲げて下向いちゃってますよね、はい、その時に上から打ち下ろしのパンチとかもちょっと被弾されてるじゃないですか、はい、あれは三冠にとって一応見えてはいたんですか、それともたまたま当たらずに済んだっていう感じなんですか。ちょっと技術的なお話になっちゃうんですけれども、はい、相手の足元を見てれば、はい、状態の動きって予測つくんですよ。なるほどですね、はい、頭を下げても、はいはい、頭、顔も上半身も見えてないんですけど、足元見てれば、はい、要はひねったりとかしてきますよね、そういうのを見てるんですよ、はい、なのでどういうパンチが来るなっていうのが予測がつくんですよね。そうなんですね、はい、もうなんかこのさっきこれなんかもうタコ殴りになってるんですけど、一応あの把握はできてるっていうことです。そうなんですよ。で、ブチ切れです。ここが、はい、ちなみにこれがもう最終ラウンドになるっていう回ですよね。そうです、8ラウンドですね。小泉選手もちょっと動きが鈍りましたか。やっぱさっきのラッシュで相当消耗してますね、はい、うん、ラッシュってやっぱあの仕留めきれないと、ね、あの今度逆に自分がピンチに陥るんですよね。本当に逆転しちゃうんですよ。客観的に見ると今あのジャブとか、はい、サンカーのジャブなんか置きに行ってるようなジャブにも見えるんですけど、はい、そういうわけじゃないです。ひょっとしたらこれはバテてるんですか。いえ、あれはもうあれです、丁寧に、はい、あのちゃんと触りに行ってますね。あ、打ち込むことはもう触りに行く感じです。同じ前に出るのでも前半のジャンプと違いますよね。これがなんかいわゆる、ね、あの距離を置くっていうジャブなのかなって、いわゆる三冠の理想とするボクシングにちょっと近いのかなと思ったんですけど、どうですか。そうですね、まあ本来もっとあのジャブでダメージ与えるようなことをしたいタイプなんですけれども。ああ、なるほど。はい、今これまだ足には来てないんですかね。いや、もう疲れはね、相当来てますよ。これなんかもうタコ殴りですよね。そうです、今度逆になりましたよね。どうですか。さすがにこれは狙って打ってはないっていう感じですか。いや、もうめちゃめちゃ狙ってるんですけれども、やっぱうまくね、ボディーワークでかわされてますよね。いわゆるその素人にはボディーワークで、同じ当たってるのにも、痛く拡散されてるっていうのがちょっと分かりづらいかもしれないですね。ああ、そうなんですかね、はい、やっぱね、よくもう本当なんか思うんですけど、おお今これ熱いところなんでちょっとしばし、ここはそうですね、はい、そうなんですよ、しばしこの辺で最後の KO シーンをご覧いただいて、これね、もうこの時点で顎が折れてるんですよね。相手の、はい、でまたここでさらにピンチを招いてしまうっていう、これはマスペース外しちゃったんですか。いや、サイドつけさせた。そうそう、サイド加えさせたんですけど、最後の右ストレートでまた飛んでますね。なので噛んでないんですよ、多分ね、あの顎が折れてしまっているから、うん、もうフラフラの状態ですもんね。そうですね。これでもどうですかね、当時、まあ、今だと珍しくないんですけど、はい、立ったまま止めるっていうのが、もうちょっと倒すまで殴らせろよみたいな感覚もあったんですけど、三冠王自身はどう思ってました。さっき8ラウンドの1回、はい、ロープダウンがあったんですよね、はい、倒れてないのに、はい、レフリーがダウンを宣告したっていうシーンがあったんですけれども、はい、このロープダウンも確かこの時点では廃止されてたんですよ。ロープダウンももう危ない、その選手の、状態が危ないから、はい、もうストップっていう風にするべきだっていう、意見があって、はいはい、ロープダウンなかったのに今その時点でロープダウンになったんですけれどもっていうぐらい多分ね、そのなんですか、レフリーが止めるまでの時間は長かったと思いますよ、うん、このシチュエーションでは、
だったら逆に言うと、自分のあれなんですけれども、あのボディ打たれて下向いてボコボコ打たれてる時点で止まっちゃってたかもしれないですよね、今ぐらいのレフリーのストップが早いと。ちなみに三冠王、いつの間にか海野純さんがアームを骨折したのは穂積さんっていうようなコメントをしてくれてましたね。あ、すいません、見逃してました。はい、ありがとうございます。はい、そうです、うん、この試合と正確には、穂積さんが日本タイトルに挑戦した時のケビン・パーマーチャンピオンですね、の時に追ってるらしいです。はあ、なるほどですね。ちなみに相手の顎を折るっていう時は、やっぱ普段の、パンチが当たった時と感触とかっていうのは自分で分かったりするものなんですか、打つ側として。いや、正直分からなかったですね。でも本当に、クリーンヒットしたなっていう感触はありました。折れたかどうかは分かんないです。ちなみにすごい愚問なんですけど、やっぱ日本タイトル取ったっていうのは一番嬉しかったんですか？その時点で。いや、そうでもなかったですね。そうでもなかったですか？いや、嬉しかったは嬉しかったんですけれども、なんかその試合に勝ったことの方が嬉しくて、タイトルはやっぱ後からついてきたみたいな感じで、やっぱりしばらく実感なかったですし、なんならもうこの何て言うんですかね、全然時間が経ってから、何年も時間が経って、まあ今ボクシングもやってないわけじゃないですか。そんな時に、ああ日本チャンピオンだったんだなあ、なん自分は、なんて思って嬉しくなるみたいな。ああ、そうなんですか。現実を生きてきた人間じゃないとわからない感覚ですね。そうですね。その時だからチャンピオンだからって思って、なんかこう、嬉しい、浮かれるみたいなことがあまりなかったかもしれないですね。そうなんですね。まあその上を見てたっていうのもあるのかもしれないですね。まあ、確かに、日本タイトルなんかも取ったから、今になって振り返ってみる機会みたいなのも出てきてるわけだったりしますもんね。そうですね。ちなみに余計な情報かもしれないですけど、この時のテレビ中継で解説されてたのが大橋会長で、今回は穂積選手の被害者でしたね。そうでしたね。はい、ちなみに米倉ジムに、は出稽古なり何なりかん、なんか行ったことってあるんですか、参加は。ありますよ、穂積さんとスパーリングしに。あ、そうなんですか、はい、古い建物の。そうです。だから米倉ジム、あの名門だったけど、休館っていうか、あの閉鎖されたじゃないですか。はい。それで実は意外だったんですけど、ちょっとこれ三冠王に聞くような話じゃないんですけど、穂積選手がいまだにあの米倉ジムの2階に住んでたっていう報道がされてて。そうなんですか。そうなんですよ。不思議ですね。不思議ですね。どういうあれになってるんでしょうね、その関係性というか。そうなんですよね、ジムは終わったんだけど、なんか2階に住んでてみたいな。まあ確かに米倉ジムの上が寮だったっていうのは、あの名門時代から有名ではあったんですけど、未だに住んでるんだなっていうのがちょっと不思議だなと思いました。本当ですね。と、いうことで今日のライブなんですけど、もう海野純さんがもう1回コメントくれましたね。ありがとうございます。西澤さんや大曲さんとはスパーリングしましたかっていうような質問いただいてます。したことないですね。西澤さんも大曲さんも、はい、ないですね。これ西澤さんというのは西澤義則さんでいいんですかね。吉野倉の、はい、選手でしたから多分そうだと思うんですけれども、ひょっとして海野純さんって元プロの選手じゃないですか、名前だけ見ると。違いますか？ご存知ですか？勘違いかもしれないですけど。いろんな情報をいっぱいくれてます、ね。本当だ。はい、ちなみに参加は、まあ、今日は第1回の振り返りっていうことだったんですけど、はい、振り返ってみてどうですか？すいません、最初のトラブルがありありの、はい、あのライブ開始になってしまったんですけれども、はい、はい、その、こう修正したら、なんか意外と何分やったんですかね、40分ぐらいは、はい、はい、ライブを行えたので、
今後もっとこうスムーズに行えていけるんじゃないかなという手応えを感じました。そうですね、まあ、まあ、今回は見てくれてる方も少ないかもしれないんですけど、まあアーカイブも残りますし、それを見てまた次のライブとかにもね見に来ていただければありがたいですよね。海野さんぜひまた見に来てください。そうですね、海野さんは今後はレギュラーで来てくださいということでじゃあ参加をこう、締めの一言お願いします。はい、本日は初ライブ、コメントをいただいている海野さんも含め、ご覧になっていただいた視聴者の方々ありがとうございました。今後も、スムーズな展開でのライブを心がけていきますので、ぜひご視聴よろしくお願いします。常時全力気楽に行こうぜ。